ンビ対決。どうもチーからカルビです。馬からチーズ、唐揚げとカルビ焼肉のコンビがこってりで。お兄ちゃん聞いてる？お前のお兄ちゃんちゃうね。新コンビ弁当チーからカルビ、こっちはチキナンショーが投票してや。ホットマット、どうもチーからカルビです。今回僕らがね、新コンビ組ませてもらったのは2人のコンビ弁当愛なわけなんですけどね。そうそうそう、馬からチーズ唐揚げとね、そうそうカルビ焼肉のコンビがこってりでね、もうお兄ちゃんみたい。お前のお兄ちゃんちゃうね。みたいね、でも実際チーカラとカルビどっちから先食べるか悩みますよね。あ、両方うまそうやからね。そうそう、ちょっと選んでくださいよ。え、なんで？それどっち先食べるかで、あの性格占いますか。あ、そんなんできんの？そうそうそう、僕はねでもチーカラかな。やっぱチーカラ美味しいからね、最初に食べるのはチーカラ。チーカラを最初に食べる人は、え、まあ、チーズ好きですね、比較的。そのまんまやん。いや、性格占いそのまんまやんか、チーズ好きなんて。いや、じゃあやっぱりでもカルビかな。カルビ先食べるかな俺はね。あ、やっぱやめる。あの下のご飯、肉の下に隠れてるご飯、それから行こうかな。うん、あ、お、ダメダメダメ、お前は何言ってんねん、ずっとお前は。ホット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 ってないねん。占いよ、占いできてんがよお前。 いいんですよ占いは。何がやねん。占いは占いでも、この弁当は売りますよ。占いと売ります、かかってます。はい、あと一言もうええわ。どうもありがとうございました。コンビ弁当対決投票受付中、チーカラカルビに投票してや。ホットモット、どうもチキナンショウガです。今回コンビ弁当